では、行きます。お世話になりました。では、キリビを。何すんだ、バブア！イノスケ！バカじゃないの！キリビだよ！お清めしてくれてんの！危険な仕事に行くから！ああ！どのような時でも、誇り高く生きてくださいませ。ご武運を。意味わかんねえぞ。もういいから、行くぞ！ありがとうございました。誇り高く、ご武運。どういう意味だ？そうだな。改めて聞かれると難しいな。自分の立場をきちんと理解して、その立場であることが恥ずかしくないように正しく振る舞うことかな。それからおばあさんは、俺たちの無事を祈ってくれてるんだよ。その立場ってなんだ？恥ずかしくないってどういうことだ？それは…正しい振る舞いって具体的にどうするんだ？なんでババアが俺たちの無事を祈るんだよ。何も関係ないババアなのに、なんでだよ。ババアは立場を理解してねえだろ。急ごう。うん。待ってくれ。ちょっと待ってくれないか。善逸、どうしたんだ？怖いんだ。目的地が近づいてきてとても怖い。何座ってんだこいつ。気持ち悪いやつだな。なんだこの匂い。助けて。大服を着てる鬼殺隊士だ。何かあったんだ。大丈夫か。どうした。つながっていた俺にも助けてくれ。おい今のって。俺は行く。俺が先に行く。お前はガクガク震えながら後ろをついてきな。腹が減るぜ。腕が鳴るだろ。さあよし。風に乗ってすごい刺激臭がする。鼻が効かない。これじゃ鬼の位置がわからない。これまで以上に慎重に進まないと。雲の…
応援に来ました。階級水野と竈門炭治郎です。水野と、なんで柱じゃないんだ。水野となんて何人来ても同じだ。意味がない。さっさと状況説明しやがれ、弱みそが。カラスから指令が入って10人の隊員がここに来た。山に入ってしばらくしたら隊員同士で切り合いになって、誰か階級が上の人を連れてきて。そうじゃないとみんな殺してしまう。お願い。こいつらみんなバカだぜ。大使同士でやり合うのはご法度だって知らねえんだ。いや違う、動きがおかしい。何か背中側、甘い奇妙な匂い。糸、そうか、伊之助、糸だ。糸で操られている。俺も気づいてたね。操っている鬼がいるはずだ。どこだ。まただ。すごい刺激臭。伊之助、このままじゃキリがない。操っている鬼を見つけなければいけない。でもさっきから変な匂いが流れてきていて、俺の鼻がうまく機能しない。もし君が鬼の位置を正確に探る何らかの力を持っているなら協力してくれ。それから村田さんと俺で操られている人たちは何とかする。伊之助は僕たち家族の静かな暮らしを邪魔するな。浮いてる。いや、糸の上に立ってるんだ。お前らなんてすぐに母さんが殺すから。母さん、誰にも邪魔はさせない。僕たちは家族5人で幸せに暮らすんだ。僕たちの絆は誰にも切れない。どこ行きやがるてめえ。勝負しろ、勝負。あの子はおそらく操り糸の鬼じゃないんだ。だからまず先に。ああ、分かったっつーの。鬼の居場所を探れってことだろ。うるせえってことだろうが。私に近づけば近づくほど糸は太く強くなり、お人形も強くなるのよ。母さん、勝てるよね。ルイ、ちょっと時間がかかりすぎじゃない？早くしないと父さんに言いつけるからね。大丈夫よ、母さんはやれるわ。必ずあなたを守るから。だから父さんはやめて。父さんは。だったら早くして。あの人形を出すしかないわね。
こっちだ。かなり近づいてるぜ。風向きが変わって鼻も効くようになってきたぞ。匂いはあと2つ。いる。伊之助。俺の方が先に気づいてた。首がねえ。あいつ急所がねえぞ。ないものは切れねえ。どうすんだ、どうすんだ。伊之助、一緒に戦おう。一緒に考えよう。この鬼を倒すために力を合わせよう。やった、倒せたぞ、伊之助。あっ、うわっ。この匂い、そういうことか。そもそも、ルミが脅しに来たのが悪いのよ。それで焦って。水の呼吸。殺される。首を切られる。考えるのよ。一の肩。でも死ねば解放される。楽になれる。あ、水の呼吸。五の肩。寒天の自由。
優しい眼差しを向けられていたような気がする。十二鬼月がいるわ、気をつけて。あ、十二鬼月、この山には十二鬼月がいるのか。十二鬼月の血は鬼舞辻の血もかなり濃いはず。血を奪えれば禰豆子が人間に戻る薬の完成に近づく。そうだ、伊之助。倒したかよ。伊之助は体は大丈夫か。俺に対して細やかな気遣いをすんじゃねえ。さっきの鬼からは恐怖と苦痛の匂いがした。死を絶望するほどの。この山は一体どうなっているんだろう。俺、嫌われてんのかな。普通置いてくか、仲間を道端に。説得しない？仲間なら。二人で説得してくれたらさ、行くからね、俺だって。それなのに二人でさ、怖い山の中へ、スタコラさっさですか。置き去りにされた俺の気持ちよ。はぁ、禰豆子ちゃんだったらきっと優しく励ましてくれるに。違いな。ん？あ、あいつ炭治郎、禰豆子ちゃん持ってった。なんで俺の大切な禰豆子ちゃん持ってってんだ。とんでもねえ炭治郎だ。危ないとこ連れてきな、女の子を。バカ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 。ねえ、そちゃん。いっと、なんかチクッとした。なんじゃもう、腹立つ。炭治郎たちも見つかんないし、最悪だよ。どこ行ったのよ。どっちよ。禰豆子ちゃん、炭治郎。はあ、周りを見渡しても蜘蛛の巣しかない。こんなところは禰豆子ちゃんに似合わない。禰豆子ちゃんに似合うのは一面の花畑でしょう。ふと思ってみれば、俺今一人じゃない。一人ってことは鬼が出たら大変なことになるんじゃない。炭治郎、どこよ。うわー、なんでだよ。フクロウでもないのに夜に飛ばないでくれ。え、何？何なの？ねえ、なんか俺をつけてない？ねえねえねえ、つけられてない？やめてやめて、もうガタガタだから、足も心もガタガタだから。あ、急に落ちてくるなよ。心の準備をさせてくれよ。
進めないのかよ。なんでだよ。なんでこんなものがあるんだよ。いやー、増えてる。2匹いる。もう。あー、3匹で準備してたんだよ俺は。でも減ってるじゃん。1匹じゃん。減ったら減ったでドキッとするんだよ。いやー、めちゃくちゃ出てきた。普通さっきので終わりでしょ。なんで出てくるのよ。俺の心をもてあそばないで。禰豆子ちゃん、炭治郎。もういないじゃん。どこにもいないじゃん。炭治郎、俺の禰豆子ちゃんをどこまで連れて行ってるのって話よ。ほとんあと臭いんだよこの辺。臭い。雲がカサカサする音すごい気持ち悪いし、いや雲も一生懸命生きてるんだろうけどさ。もううるさいよ。じっとしてて。あー、こんなことある。いやー、地面なんですけど。地面雲なんですけど。どういうことこれ。どういうこと。夢であれ夢であれ夢であれよ。お願い、夢であってくれたなら俺頑張るから。起きた時禰豆子ちゃんの膝枕だったりしたらもうすごい頑張る。畑を耕します。一旦でも二旦でも耕してみせる。だから悪夢から覚めてくれ。何あれ何あれ何あれ。人間が雲にされてんの。家浮いてんの。なんかチラチラ見えるけど糸。そしてくっせえ刺激臭すげえ。鼻が利く炭治郎なら死んでるわ。喉まで痛くなる匂いだ。涙出てくる。目も痛い。負けてる。話しかけんなよ。嫌いなんだよお前みたいなやつ。手を見てみな。はぁ、あ、手が何さ。え、毒だよ。噛まれたろ雲に。お前も雲になる毒だ。師範国語には俺の奴隷となって血を這うんだ。まずは手足にしびれと痛みが出てくる。次にめまいと吐き気が加わる。さらに激痛が来て体が縮み出し失神する。そして目覚めた時には。いやー、いやー。何してるんだお前。うるせえよ、うるせえ。怯えることはないぞ。毒が回りきって雲になったら知能もなくなる。いやだからそれが嫌なんだわ。それがなんでわかんないのお前さ。友達恋人いないだろ。嫌われるよ。嫌だ嫌だ。そんな風になりたくない。
しっかりしろ。泣くな、逃げるな。そんな行動に意味はない。嫌な人生だよ。雷に打たれてさ、髪の色変わるし。俺が一番自分のこと好きじゃない。ちゃんとやらなきゃっていつも思うのに、怯えるし、逃げるし、泣きますし。変わりたい。ちゃんとした人間になりたい。でもさ、俺だって精一杯頑張ってるよ。なのに最後、髪ずる抜けで化け物になるの？なんなんだこいつは。こんなこともわからないくらい知性なくなっちゃうの？うわあ、嫌だ嫌だ嫌だ。勘弁してー。バウ失神？なんという腰抜けだ。俺たち一族を殺しに来た鬼狩りではないのか。頭から落ちて死ぬぞ。何なんだ。信じるんだ。地獄のような鍛錬に耐えた日々、お前は必ず報われる。なんだ、先ほどまでと雰囲気が変わった。極限まで叩き上げ、誰よりも強靭な刃になれ。こいつ、行け。ち、耳障りな音だ。早いぞこいつ。こちらの攻撃が追いつかない。いや、さっきからずっと同じ構えを何度もしている。そうか、間違いない。あいつは一つの技しか使えないんだ。霹靂一閃。ち、しつこい奴め。お前たち飛びかかれ。
切られたのか。俺が、あいつに、毒でろくに手足が動かせない奴に。夢を見るんだ。幸せな夢なんだ。俺は強くて、誰よりも強くて、弱い人や困っている人を助けてあげられる。いつでもじいちゃんの教えてくれたこと、俺にかけてくれた時間は無駄じゃないんだ。じいちゃんのおかげで強くなった俺がたくさん人の役に立つ夢でも、もうダメだ。諦めるな。諦めるな。呼吸を使って少しでも毒の巡りを遅らせる。痛くても苦しくても楽な方へ逃げるな。じいちゃんにぶったたかれる。そうだ、炭治郎にも怒られるぞ。もしもーし。誰だ。もしもーし、大丈夫ですか。今の音、雷が落ちたのか。知るか。雷雲の匂いはしないと思うけど、刺激臭が強くなっててわからない。おい健次郎、そんなことはどうでもいいだろ。ボケっとすんじゃねえ。まだ鬼は残ってんだ。あ、分かってる、行こう。あと俺は炭治郎だ。炭五郎。
あんな。さあ、俺の家族に近づくな。伊之助、来るぞ。ぶった切ってやるぜ。なんだこいつ、顔が変だぞ。変な顔してやる。雲だ、雲の顔をしている。開けばかんねえこと。うざれ。何、正気を保っていないのか。逃げたら親分と呼べよ。なんて感傷な野郎だ。大丈夫だ、少しは効いてる。このまま攻撃を続けよう。お前に言われなくてもそうするつもりだ。そうか、頼りにしている。みなぎってきた。行くぞ。恐れをなして震えてんのか。脱皮した。でかくなりすぎだろ。やべえぞ、これは敵からこれほどの圧を今まで感じたことがない。俺が死ぬ、殺される。死ぬな。俺が戻るまで死ぬな。どのような時でも誇り高く生きてくださいませ。負けねえ、絶対負けねえ。俺は鬼殺隊の走りら伊之助だ。かかってきやがれ、ゴミクソが。
水の呼吸、死の型、復讐。気づきにお前は勝った。その前に俺が勝つ。そういう計算だ。そうすれば一番強いのは俺って寸法だ。修行し直せ、たわけ者。
今のは十二気づきでも何でもない。そんなこともわからないのか。わかってるわ。十二気づきとか言ってたのは炭治郎だからな。俺はそれをそのまま言っただけだからな。おい、なんだこれ、しまられてる。己の怪我の程度もわからない奴は戦いに関わるな。聞こえねえよ、ハエンタよ、歩くな。待てこら。随分と飛ばされた。早く伊之助と合流しないと。待っていてくれ、すぐに戻るからな。姫、あっちだ。何見てるの？見せ物じゃないんだけど。何してるんだ？仲間同士じゃないのか？仲間？そんな薄っぺらなものと同じにするな。僕たちは家族だ。強い絆で結ばれているんだ。それにこれは僕と姉さんの問題だよ。余計な口出しするなら刻むから。違う、家族も仲間も強い絆で結ばれていればどちらも同じように尊い。血のつながりがなければ薄っぺらだなんて、そんなことはない。それから強い絆で結ばれている者には信頼の匂いがする。だけどお前たちからは恐怖と憎しみと嫌悪の匂いしかしない。こんなものを絆とは言わない。まがい者、偽物だ。なんて言ったの、お前今なんて言ったの。すごい威圧感だ。空気が重く濃くなった。伊之助、ごめん。頑張ってくれ。もう少し。この鬼を倒したらすぐ行くから。必ず助けに行くから。何度でも言ってやる、お前の絆は偽物だ。お前は、お前は一息では殺さないから。あなたズタズタにした後で刻んでやる。でもさっきの言葉を取り消せば一息で殺してあげる。取り消さない。俺の言ったことは間違っていない。おかしいのはお前だ。間違っているのはお前だ。そう、それなら初めに言ったとおり、お前はズタズタにして刻んでやる。力だってこれだ。はあ、死んでくれ。行くぞ。帰りだ。いや、ほっと待て。死んでくれ。はっ。
分析できて戦いにくい。一瞬の判断の遅れが死につながる。強い、負けられない。必ず首を切る。帰りたい。こっちだ。死んでくれ。もう消えて。おっと。いくぞ。油断するな。少しも油断するな。相手の動きから目をそらすな。死んでくれ。やれやれ。思ったより頭が回るやつだ。恐怖にひるまない。水の呼吸一の型。まあ関係ないけどね。水面蹴れ。刀が折れた。信じられない。この子の操る糸はこれまで切ってきた鬼の体よりもなお硬いのか。避けきれない。禰豆子、兄ちゃんをかばってごめんな。背負っている箱から女の子が。でも気配が鬼だわ。兄弟か。だったらなんだ。兄弟、妹は鬼になってるな。それでも一緒にいる。ルイ。妹は兄をかばった。身を挺して。本物の絆だ。欲しい。ちょっと待ってよ、お願い。私が姉さんよ。姉さんを捨てないで。うるさい、黙れ。結局お前たちは自分の役割もこなせなかった。いつも、どんな時も。待って、ちゃんと私は姉さんだったでしょ。挽回させてよ。だったら今山の中をちょろちょろする奴らを殺してこい。そうしたら、さっきのことも許してやる。分かった。殺してくるわ。坊や、話をしよう。僕はね、感動したんだよ。君たちの絆を見て、体が震えた。この感動を表す言葉はきっとこの世にないと思う。でも君たちは僕に殺されるしかない。悲しいよね、そんなことになったら。だけど回避する方法が一つだけある。君の妹を僕にちょうだい。おとなしく渡せば、命だけは助けてあげる。何を言ってるのかわからない。君の妹には僕の妹になってもらう。今日から。そんなこと承知するはずないだろう。それに禰豆子は物じゃない。自分の思いも意志もあるんだ。お前の妹になんてなりはしない。大丈夫だよ、心配いらない。絆をつなぐから。僕の方が強いんだ。恐怖の絆だよ。逆らうとどうなるかちゃんと教える。ふざけるのも大概にしろ。恐怖でがんじがらめに縛り付けることを家族の絆とは言わない。
その根本的な心得違いを正さなければお前の欲しいものは手に入らないぞ。鬱陶しい。大声出さないでくれる？合わないね君とは。禰豆子、お前なんかに渡さない。いいよ別に、殺して取るから。俺が先にお前の首を切る。威勢がいいな。できるならやってごらん。十二気づきである僕に勝てるならね。加減の五。やっぱりこの強さ、この子が本物の十二気づき。家族、父には父の役割があり、母には母の役割がある。親は子を守り、兄や姉は下の兄弟を守る。何があっても命を懸けて。何のことだ。僕はね、自分の役割を理解してない奴は生きている必要がないと思っている。お前はどうだ。お前の役割は何だ。お前は僕に妹を渡して消える役だ。それができないなら死ぬしかないよ。勝てないからね。糸は簡単に切れない。どうする。折れた刀身であの子の首が糸より硬い場合。嫌な目つきだね、メラメラと。愚かだな。もしかして勝つつもりなのかな。禰豆子！うるさいよ。このくらいで死にはしないだろ、鬼なんだから。落ち着け。感情的になるな。集中しろ。呼吸を整えろ。恐れるな。奴の懐に入って首を切るんだ。そして禰豆子を助け出す。禰豆子、少しだけ待っていてくれ。絶対に兄ちゃんが助けてやる。本当に嫌な目つきをする。僕はとことん苛立たせる嫌な目だ。さよなら。まずい。何の。いや待て。殺す。安心していい。君がいなくなっても君の妹は僕がちゃんとしつける。従順になるよ。しばらく失血させる。それでも言うことを聞かないなら日の出まで釣ったものにして少し炙る。そうすればもう僕に逆らおうとしないだろう。これで絆は完成だ。お前の言っているのは絆じゃないと言ったはずだ。お前の言っていることはただの芝居だ。何もかも間違っている。間違っているのは今の僕を苛立たせるお前の存在だ。本気なの？さよなら。まだまだ行くぞ。でもそんなこと関係ない。この刀でも接近すれば鬼の首は切れ。今だ。全集中。水の呼吸。10の
糸の強度はこれが限界だと思ってるの。血気術黒死炉。もういいよお前は。さよなら。ダメだ、この糸は切れない。まだ回転が足りない。さっきの糸とはまるで違う匂いだ。絶対負けるわけにはいかないのに。死ぬ、負ける、死ぬ。炭治郎、呼吸だ。息を整えて火の神様になりきるんだ。炭治郎、ほらお父さんの神楽よ。うちは火の仕事をするから、怪我や災いが起きないよう、年の初めは火の神様に舞を捧げてお祈りするのよ。父さんは体が弱いのに、どうしてあんな雪の中で長い間舞を舞えるの？あれは肺が凍りそうだよ。息の仕方があるんだよ。どれだけ動いても疲れない息の仕方。正しい呼吸ができるようになれば。父さんが助けてくれた。
家に代々伝わる神楽で、なぜ技を出せたのかわからない。でもそれで助かった。勝てた、勝てたよ、禰豆子。目が見えづらい。体中に激痛が走ってる。呼吸を乱発しすぎたせいか、早く回復しなければ。俺はまだ戦わなければならない。伊之助を助けに行くんだ。早く。あ、血の匂いが濃くなった。死んでないのか。首を切ったのに。僕に勝ったと思ったの？かわいそうに。哀れな妄想して幸せだった？僕は自分の意図で首を切ったんだよ。お前に首を切られるより先に、もういい。お前も妹も殺してやる。こんなに腹が立ったのは久しぶりだよ。立て、早く立て。呼吸を整えろ。急げ、早く。何の未練もなくお前たちを刻めるよ。血鬼術、あやめかご。焦るな、息を乱すな。落ち着け、落ち着けば。腕が上がらない。一番強いから誰も俺を守れない、かばえない。強くなればなるほど人間の頃の記憶も消えていく。自分が何をしたいのかわからなくなっていく。どうやってももう手に入らない絆を求めて必死で手を伸ばしてみようが、届きもしないの。小さな体から抱えきれないほど大きな悲しみの匂いがする。温かい日の光のような優しい手。人を食った鬼に情けをかけるな。子供の姿をしていても関係ない。何十年と生きている醜い化け物だ。殺された人たちの無念を晴らすため、これ以上被害を出さないため、もちろん俺は容赦なく鬼の首に刃を振るいます。だけど鬼であることに苦しみ、自らの行いを悔いている者を踏みつけにはしない。鬼は人間だったんだから、俺と同じ人間だったんだから。お前は あら、どうして邪魔をするんです？富岡さん、鬼とは仲良くできないって言ってたくせに、何なんでしょうか。そんなだからみんなに嫌われるんですよ。さあ富岡さん、どいてくださいね。俺は嫌われてない。ああ、それ
すみません、嫌われている自覚がなかったんですね。余計なことを言ってしまって申し訳ないです。坊や。はい。坊やがかばっているのは鬼ですよ。危ないですから離れてください。違います。いや違わないけど、あの妹なんです。俺の妹で。それで。わあ、そうなのですか。かわいそうに。では苦しまないよう優しい毒で殺してあげましょうね。動けるか。動けなくても根性で動け。妹を連れて逃げろ。富岡さん、すみません。ありがとうございます。これ対立違反なのでは？富岡さん、そうだ、あの時俺たちが出会った人だ。禰豆子が鬼になって右も左もわからない俺に鱗滝さんを紹介してくれた富岡さん、そしてまたここでも助けてくれた、感謝しかない。体中が痛い、苦しい、痛いと叫びたい。でも我慢だ。足を止めるな。体を動かせ。少しでも遠くへ。富岡さんのこれは対立違反です。鬼殺の妨害ですからね。どういうつもりなんですか？なんとかおっしゃったらどうですか？あれは確か2年前のこと。そんなところから長々と話されても困りますよ。嫌がらせでしょうか？嫌われていると言ってしまったこと根に持ってます？伝令伝令